ね、幽霊屋敷じゃん。しかも結婚式場だからね、足元気をつけてね。結婚式場か。うん、転ぶとすごい汚れるから。どこの結婚式？え、茨城県の結婚式場。写真の子かわいそうだよね。かわいそう、残したりも。なんか寝坊し？何これ。何これ。うん。よくわかりません。何これ。こういうの絶対触っちゃダメだよ。体に有害だから。お、人がいる。こんばんは。別のグループがいた。クリスは警察かと思った。何してるのとか、どこらの動きも動画が聞こえないか多分。いや、警察いきなり怒鳴ったりしないですよ。こんばんは、新潟県警です。あ、じゃない、茨城県警ですって言って聞きますよ。放火があったからね。なんか付近住民はまた誰かが放火するんじゃないかと心配しているわけだ。でここで式挙げた人かわいそうだもんね。どこの県にも気違いがいますからね。釘出てる。足元振りがあるから気をつけてね。踏むとやばいよ。毒もあるし。これモデルファン、これモデルだな。多分ここで指揮した人の写真じゃないわ。え、ごめんね。あれスーパーファミコン、ヨッシーアイランドだ。本当だ。なんで？うん。だから丸見なのがこれ。これすごいな。また車来たな。絶対クリフムだよ、大怪我するからね。走りや多すぎ。そっちから来たわけなんだけど、ロッカールームか。いける。じゃあ地下室で。何にもない。ただの物置だ。監禁部屋みたいだ。監禁しようか。いやだ。やだ。監禁しないで。これうんこかな。多分コウモリのうんこだ。おい、マジ頼んだこれ。わあ、怖っ。
ランドセルだ。だから経営者の娘だ、大谷って書いてある。大谷ゆり。びっちゃびちゃ。かわいそうなんで。名前消しといてあげようか。ここで結婚していたんだろうね。すごい湿気だね。絨毯くしょくしょだもん。わ、草が生えてるよ、絨毯に。本当だ。キノコも生えてきそうだよね。草が生えてきそうだよね。頭にキノコだったよ。あ、ちょっと。ん？マイカロン。こんな写真までみんな放ったらかしたい。これは経営者のお部屋かな。あー、これはひどい。これはひどい。天井引く。ハローキティ。なんか子供が生まれた時のアルバムとかあるしね。俺ら東京ファイクがレコード。すごいな。某新年会、忘年会旅行 in 鬼怒川。へえ。すげえ、これ本物初めて見たぜ。え？ほら、東京ファイクザ。よし行くぞ。レコード。西武音さんは尾崎って隣の店だよね。隣のローソン元西武音だったんだ。あれ、ちょっと明かり消してみて。声が聞こえる。やっぱさっきの近くにいるな。ですな。とか言って警察だったりして。隣のローソン、人多すぎでしょ。92年5月15日誰ですかね。多分アルバムに入ってるってことは経営者家族だね。でしょうな。ここにしまってあったのもみんな引っ張り出したんだな、誰かが。レンガ状とかもみんな折ってるし。経営者はどこへ消えたのか。お、債務カードはあるぜ。生きてる？どこに？おい、どこ行った？あ、これっすね、ここ。あ、行った。何がいたの？ゴキブリ。ゴキブリいた。うん、食べちゃダメだよ。99年。ここがまだ現役でやっていた頃か。すいません、失礼しました。
欲しい、ほんと欲しい。え、何が欲しいの？欲しい、欲しいけど、やばい。え、何欲しいの？レコード。え？レコードですね。ああ。レコードがいいな。よし、行くぞ。行くぞ、バリとか。ほら、東京だ、行くさ。すいません。よし、行くぞもよかったけど。めちゃめちゃだね。うん？もう一人誰？いや知らない人だよ。びっくりした。ついていくかと思って。やばい。え、大丈夫。わ、エロ本が折ってた。あとくれぐれも釘を踏まないように。これ外から丸見えだよな。うわ、階段崩れてる。端っこ通れば大丈夫？触っていい？大丈夫か？大丈夫。てか、こうささっと見て早めに退却しましょう。怖い怖い。いつ警察来るか分かんないですよ。だってもう車に見つかりまくってますもん。床？床。大丈夫。コンクリートみたいな感じだったら、そんな心配になると思うんだけど。茨城全治。この自分の丘。早めに撤退しないと警察来るぜ。もうホテルみたいになってるな。あ、こっちにも階段がある。怖いね。うん。控室とか。俺も外出ますよ。はいはいはい。もう行きますか。うん、向こうの階段からもう出よう。もう出ますよ。いや、もうだってもういつ警察来てもおかしくないもん。早めに逃げないと。だって6人で懐中電灯持ってんだぜ。まあ来ますね。来ますね。うん。だからさっきの車とかにもう見つかりまくってるもん。ジュース。そうそうそう。新潟県から来ました。そうなんです。隣の市から来ました。近所なんですね。お気をつけて。出口はどっちだ。出口はあれ。出口こっちかな。あ、さっきの地下室だ。あ、ここだな。あれ、こっちじゃなかった。撮影します。よっしゃ。
してます。ありがとう。はい、あ、すべてラジオだよ。もう いつパトカーが来てもおかしくないような。兄ちゃんトイレ来た。うん、台風の影響か。だってこの辺田んぼや用水路も水が溢れてるもん。アポも溢れてんな。どうしよっかな。また車が汚れる。